すんごい数並んでます、僕で1079なんですよ。1300万出ましたみたいな人も多かったんで、まあ、多分そんぐらいまで用意されてるのかなと思います。まあ、控えめによって10番こう番長ゼロがゼロなんですよ入って。だから両前やった時どうしようかなって思ってるんですよね。両前やった時はおまけずなついくかバイオか、まあ、最近言ってへんギアス3、まあ、好きなんでかなって感じですね。引ける気しかせえへん。なんやろなこれ今日。なんかもうみんな見えてるかなこのオーラ。俺の右手見えてるこれ。マジでこの手がみなぎってるわ。やばい。ありがとうございます。お願いします。おやばい、レインボー出た。おお、後ろ来た。引いたったぞこの番号この人数で。神やったったこれマジで。下克上お願いします。お願いします。ありがとうございます。ここね、ここ入ったところの、あ、全然余裕。いやーよかった。もうバイオ見るか怪しいけども、いっちゃおう。マジで狙うよ俺。松尾1位、哲也の横、西岡。マジでどれがいいか分からへんけど、やったりましょう。今日はいっぱい喋るぞ、頑張る。おはようございます、クロマチス成長の式です。ってことで始まりました、本日も盛り上がり人生6ってことで、もう大好きなコードギアス3撮りました。まあこの台もうね、新台6で打って以来なんですよ。でその時に1個決定的な見せ場足りないんですよ、ガウェイン。まあ今日の目標、大きなものとしてはガウェインぶち込む、これです。プラス、まあ、ちょっと自分なりに解析やったりとか、見つめ直してやっぱおもろいなと思ったんで、そのあたり伝えていけたらなという思います。ちょっと喋ることが多くて、ちょっとなんかうまく伝えられるかどうかが不安なんですけど、まあ、精一杯、ちゃんと伝わるように喋っていけたらなと思います。で、まあ、ミッションはもう達成してます。俺らはもう組ましたらこうなるんで、もうマジで無双してます。もう3ヶ月、ね、連続で達成してるなんですけど、まあ、ポイントねより多くもらっとこうやっていう話なんで、今日もできれば勝利ポイントプラス感想3枚30003ポイント取れたら完璧かなと思います。じゃあ本日大阪の方でコードギアス3から行くぞ、ガイドー下克上。はい、それではコードギアス3打ってまいります。左がめっちゃがっくりしましたね。死んだり打って以来やんなこれ。だからすげえ久々なんで、まあ、ちょっとしっかり説明していけたらなと思います。けどまあ僕もちょっと打ち込めてるわけじゃないんで、まあ、全然極めれてないから、まあ、それでも勉強はしてきたつもりなんで頑張ります。まあ、まず AD を目指しましょうと。ルートとしてボーナスからとチャンスゾーンからがあるけど、ほとんどがチャンスゾーンからですね。で流れとしては、まず通常時に隠れギアスポイントっていうやつを貯めます。まあ、ギアスベルやったりレア役やったりで貯めていくと。でそれ放出されるのがボーナス引いた時ですね。ボーナスってのが7図柄揃った時か、このバー揃いですね、0図柄揃いが揃った時ですね。でそっからチャンスゾーン前兆ってやつに必ず行きます。でそのチャンスゾーン前兆中にポイントまた貯めてチャンスゾーンを目指すっていう。でそのチャンスゾーン成功として AT を当てるっていうのが流れになります。設定とある部分が、まず追加の確率が今の弱点なんですが、あ、当たってんな。ちょっと待って、弱点で当たってましたね。これ中リールに、まあ、赤棚狙って左こうテンパった時点で斜めに今テンパってるんで、これはもうビッグです。はい、弱点ビッグです。設定差ある部分は弱点レグですね。でアルトみたいに当選景気は分かります。この画面でこのプッシュを押すと、これ点滅してないんで弱、点滅してると脅威になりますね。じゃあ今回弱点の赤棚になります。で、ピック引いたんで、とりあえずチャンスゾーン前兆みたいなとこには絶対に行きます。ちょうど今48ゲームしか余ってないんだけど、ここまで貯めた分の隠れギアスポイントがここに表示されて、今回白ですね。白は1ポイント以上で100まで貯めればチャンスゾーン確定からのその先の AT まで確定します。紫やと
30ポイントも以上持っててチャンスを確定します。説明し忘れちゃったんですけど、ビッグ引くと、まあ、このデメスでリーベリがを引くまでは特殊な状態にいてて、ベルトがもう3分の1でギアスポイント獲得することができます。はい、これで終了ですね。121枚獲得して、でこの後にボーナス終了後は絶対ゼロステージに行きます。で、これが、まあ、絶対入るっていうチャンスゾーン全長になりますね。30以上貯めればチャンスゾーン入ります。はい、黄色上がりましたね。黄色は15です。あ、10ですね、10。はい、でこれで作戦開始と。京都との会、あんま強ない、全然粘れへんかったな。8ゲームで発展しちゃいましたね。はい、まあ基本的に無理やと。でこれで消えちゃいますね。だからお分かりの通り、この台は AT ぶち込むんやったらボーナスを行く前にポイントしこたま貯めなあかん。すぐ引いちゃうと今のチャンスの前途でめちゃくちゃ頑張らなあかん。で高設定ほどその隠れギアスポイントの獲得率と獲得抽選が優遇されてるっていう話です。でこの台を打つ上で知ってたら楽しめるポイントっていうのが、この台 RT 状態がギルクラみたいな感じで種類多いんですよ。状態が0から4の全部で5種類あります。で基本的には RT0 と1を行き来してます。上位である RT234 っていうのが、まず弱チャンス目引いたら RT2 に行きます。この2が結構大事で、ギアスリプレイの広角になってます。ですぐ押しちゃうんですよ。あの中段リプレイ引いたりとかベルコブシ A 引いちゃうと落ちちゃうんですけど、その間にギアスリップ引ければ RT4 の C2 ゾーンに行きます。まあ、そのギアスリップ引いてボーナス重複してないという条件付きですけどね。でその RT の状態でしかギアスラの抽選してないんですよ。だから弱チャンス目引いた後は地味に叩きどころ、3200分の1の中段チェリー引けることができればフリーズしてギアスラ行きます。だからなかなか行けないですね。この台のギアスラはまあ難しいです。でギアスベル引いたらギアスベル効果の RT3 で、その RT 状態をロックできるのがバーゾロイです。だからこの台はいい状態をバーゾロイでギアスロックさせるっていうのが肝で、この RT 状態を見極めることができれば楽しみ方の幅が増えるっていうのがこの台です。これ、これが弱チャンスリップですね。あ、弱チャンス目ね。だからこれで RT2 に行きましたけど、まあ、すぐ落ちちゃうんですよ。とりあえずこれボーナスですね当たりました。179ゲーム弱チャンス目からボーナス、まあ、レギュラーですね。まあ、そんなに差あるわけじゃない、これは。はい、紫の点灯ですね。でここでプッシュをしてチャンスとか激アツって言ったら熱いんですけど、まあ、それちょっと説明は後でします。ギアスベルト追加を最大5回引いたら AT 当選というルートがあります。1回と3回の振り分けもあって、今のボタンを押してチャンスって言ったら3回、激アツって言ったら1回です。はい、これで、終了になります。で化け後ももちろんチャンスの前兆に行きますけど、化け後のチャンスの前兆はちょっと短めになってますね。確か9ゲームとかで固定やったかな。あ、熱いやんそれ。 OK、これがゼロズからギアスロックになりますね。7ゲーム、いやー上がれへんな。緑ぐらいまでは最低いかんと結構きついイメージない。これちょっと無理かな。あれも上がらんでいくかも。あ、行きましたね、よかったよかった。32ゲーム、これでチャンスゾーンになります。一応チャンスゾーン2種類あって、狙うはクロビスの方が上位です。今回慣れた攻防戦は、下の方ですね。で導入1ゲームの、フェーズ3ゲームにつき、かける3あるんで全部で10ゲームあります。でこれね、まあ、ポイント100貯めるゲーなんですけど、そのポイントの抽選だけやと思ってたのが、他に子役による一撃抽選、あと最終ゲームの書き換え抽選があります。で一撃抽選がベルリップで 5%、レア役 22% でボーナスと0図からは確定になります。でこれ成功したら精度上がるんですけど、失敗しましたね。だからレア役とかギアスループいかなあかんね、ここはいけない。はい、成功しましたね。だフェーズ1個クリアしたんで緑になりました。ちょっと精度上がりましたね。赤フレいったら激アツ。でこれ次最終ゲームなんですけど、ここで書き換え抽選があって、それ設定差あるんですよ。1やと 0.4% で、6やと 8% ぐらいあります。だから内容が良くて急に勝ったりしたらこの抽選取ってる可能性があります。これラストリプレイ引いたんで一応 5% の抽選はあります。まあ無理ですねって感じで失敗しました。
まあ、コロナイの勝利の鍵は言ったら0時からいいんだけど、コロナイの勝利の鍵はギア詰めです。通常時も隠れギアスポイントこうやってたまるし、チャンス時も書き換えちょっと強いし、でなんなら AT 時もかなり寄与してきます。今これねいい状態っすね。そもそもあの今のギアスベルやろ、あのギアスベル効果が今 RT3 なんですよ。でその後に今ギアスロック引いたんで今かなり確率上がってます。だからポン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 ギアスベル出てるって感じ。これはだからチャンスゾーンいくんちゃうかな。はい紫、これでチャンスゾーン確定です。ということでいきましょう。149ゲームチャンスゾーン、ここ決めたいな。うまい、いいじゃん。赤、熱い。今のエフェクトが白と青が赤があるんやけど、まあ、青でチャンス赤やったらかなり熱いです。これ多分もらったな。ここでファイナルジャッジ。はい、いやそりゃそうですね、ほぼ格レベルでした今のは。159ゲーム投資が9点です。あいいね、いい度合いが多いですね。ということでいきましょう。 AT ブラックリベリオン、これがね1セット40ゲームで順増が約2枚のセット継続型です。ここ見てください、レベル今1ってなってます。ここのレベルを上げていって継続させていくシステムですね。レベル1イコール 10% の継続率です。でそのちょっと待って、なんかいた、あギアスベルか。でそのギアスベル聞いたんで今このレベルを上げるのがミッションと作戦で上げていくんですけど、ギアスベルいたらミッション確定です。これがねそのバンチョー3の対決みたいな感じなんですよ。ベルとかリプレイ引いたら25まで書き換え、レア役いたら確定です。でギアスベルでも OK です。だからナビ出てほしい。あリプレイこれ25番ね。で作戦成功するとレベルは2以上上がります。これ1回しか行けてないな。大丈夫、あ行きましたね。レベル2ですね。で 20% 上がりました。これで、ね、今ファイナルジャッジ行くと継続率 30% って感じです。だからまあ基本的にはここレベル10を目指します。だからギアスベルゲーって言ったのは AT 中もギアスベル引いたら絶対にミッション行くし、ミッション中もギアスベル引いたら絶対勝つんで、マジで勝利の鍵なんですよ。だから逆にギアスベル行かれんかったら駆け抜けてまうケースも少なくはないです。で、今これまたミッション行ったんですけど、ミッション内容が、3つあって、ビル爆破、これ真ん中ですね。作戦ランクっていうのがあって、一番強いのがパージ作戦、それいくと成功した時に、レベルが3以上上がります。あギアスベルいいな、これ確定ですね。これは作戦成功して3で、これでレベル6となりました。であとは特化ゾーンとかもあるんですけど、その特化ゾーンの突入経費っていうのがこの左下に陣が用意されるんですけど、その陣を参照してセット継続ごとに抽選します。さあこれでラストで、これでナイトウェアバトルに行きます。グレン、ニスキとランスロット、まあ、70% やからここで負けられると困りますね。基本的には大丈夫だと思うんですけど、単発はやめていただきたい。はい、あダメですねまあまだ浮かさあります。どう第3停止でルルースの目が出てきて浮かさがあります。あ終わりましたね全然66枚で終わりました。一応この画面は高設定したっすねっていう感じです。まあちょっと下手でした。まあ売ってるみんなやったら分かると思うんですけど、あのレベル体感1イコール 10% ではない気がする60% とか 70% とかでよう負けるんで。ベル引いた、いけ、おーいっとー、マジ、持ち込んで、本日2回目のブラックレベリオン行ってみましょう。いや順調やな。初回はとりあえず広角以上には絶対出るんで、もうガッツガッツベル引いてミッション取りに行きましょう。作戦か、単発はやめたいっすね。これ何か引いたかな、よし。さあギアスベル引いてまずレベルが1上がりました。でこの後ミッションに入ります。作戦かさあここからギアスベル行こう。25%、2回目40%ぐらい、あーダメか、復活もなし、やばい、あと6ゲーム全然レベル上げられへん。さあいやある引いたよ、危ない、ここで引いちゃうんか、もうちょい待ってほしかったな。あーパージや、これ成功したら3以上上がります。絶対成功させなあかん、トロトラン全然違うぞ。 25% 2回は引いてます、3回
いけるやろ。青や。よし、オッケー。これ3以上ですね。4、十分。さあ、これでレベル6ですね。で、もう1回やりました。さっきのギアスベルトもですね。オッケー。よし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 。レベル2アップ。さあ、これで 80% ですね。まだある。100% までいっちゃいましょう。橋落として。これ成功者 100% ですね。レベル10で人権ももらえます。だから大事。8と9、10で全然違う。もう1回ベル。よし、OK。 赤文字いったやろ。よし、 OK。 これでレベルマックスですね。で、制圧完了で、人権も必ずもらえます。はい。で、一応その特化ゾーンの抽選が人権完成すると出るんですけど、これ今核翼一旦したらんで、核翼の場合は 12% で特化ゾーンもらえます。8回に1回、まあ、この制圧完了を早い段階でやると、その後の抽選、レアグの抽選がこの陣形の昇格抽選に変わるんで、序盤の方でマックスにするとかなり強くなる。さあ、8回に1回はあっとあれよ、いきます。羽の音、慣れ。まあ、ならんわな。ナイス。ああ、うまい。これはいい。ギアスベル攻撃中にギアスロックです。最高や。はい、まずは作戦一発成功してレベル3、青2回もろた。あ、これ待って、ジンよ、核翼のジンよ、ロッキー。さあ、これでナイトミアバトル 60% プラス核翼のジンある。なんかほんまこの辺あんま継続するイメージは僕の中で少ないんやけど、まあ普通に行けば大丈夫。あー、よかった。さあ、ってことで核翼のジンなんで 12% で特化ゾーン行きます。お、うっ、マジ？そっち？ゴーンゴーンかと思ったんやけど、よう一発できたな。しかもギアスベル効果がまだあるし、超絶強いとこ持ってきた。うわ、マジか。これちょっとやっていきましょう。30ゲームあって、消化中はレアク成立すると AT の特別抽選があります。で、今ギアスベル効果なんで、これ大チャンスで、ここで一番強いのがレグ行くことなんですよ。レグ行ったら超高レグになります。オーケー、よし。なんなら、あー、ないか。なんならギアスロックやと思ったけど、さあ、まず弱点いきましたね。いやー、ドラントが弱点じゃ無理なんやな。さあ、これはレア役追加。どれやろ。はいはいはい、 OK。 さあ、まずは追加で1個目、いいよ。ギアスベル、いける。OK、 2個目。いや、まだまだ欲しい。ギアスベル行きまくってくれ。行ったか。ダメ。一応ベルトも 6% あって、弱安で 20% で、ギアスベルトがやと、50% ぐらいあります。おい、ちょっとやべえ。OK、 頼む、これ取ってくれ、もう1個。はいはい、で 45% ダメ。いや、取れてないか。ダメでしたね、終わりました。いやー、もうちょい欲しかったら、まあ、2個、ストック2個です。で、これストックの放出タイミングってのが、まあ、とりあえずレベル10までいって制圧完了するとストック使いません。持ち越しはもちろんなんですけど、自力で通した場合は6分の1で使えへんことになります。じゃあ、そこそこ強いです。追加。お、弱チャンス目ですね。ボーナスあるかな。さあ、オッケー。いや、これちょっとな。もうちょっと早かったら超高レグやってんけど、まあ、まあまあいいでしょう。とりあえず、ATS のボーナスも特殊な状態に入るんで、中段リップ、ベル、リップ止まるまでは、ベルで33番でピースの抽選があります。いや、これでいっちゃいますね。ここから押し進んでちゃいます。オッケー、これでピースですね。まあ、これが何かはまた後で説明します。
はい、レグは60枚獲得で474枚ですね。でブラックリベリオンで、これで、消化しました。この後にこの青ピースを使います。ここで小薬引いたら青ピースなんでレベル1以上絶対上がります。引かれへんかったら上がることもあるんですけど、とりあえず今回ベル引いたんで H もらいましたと。でもう一個上に赤い強ピースっていうのがあるんですけど、それやったら別に何もいかんでも、絶対H もらえるのと、複数レベル上がることもあります。で今回はレベル5 50%、今継続は確定してます。はい、まあ、もう一個もありますね。今でこれラウンド4なんで、ここ継続したら R2 いきますね。でストック持ってるんで R2 買って、だいぶ仕上がってきた。朝からギアス3楽しめてますわ。とりあえずもう一個ある。おーいいね、ジャップチャンス目、これボーナスかな。あーなんか引いたんか、強敵だ。はい、オーケー。強敵の方でしたね。だからジャップチャンス目当たってなかったよ。超悲しいシーンよ。やっぱなんかいろいろアニメ見てきたけど、ギアス超えるアニメ存在せえへんよな。あー悲しいな、これこの画面やばいな。768枚でブラックリベリオン。さあギアスベル効果が入った。どうした、なんか引いた。あギアスベル引いたんか。はい上がれ、これ確定です。いやここまでいったらこれレベル10までいきたいな。はい、レベル2以上、レベル3でジン、迫力のジンベル、これ僕から入れろ。 OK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  パージ、うわ熱、これめっちゃ熱い。成功したらレベル10なんで、でジンも1個もらえるから半月ランカー確定。いやギアスベル頼む、ベルでもいい。いやリップ落ちたけど赤文字いける、これは成功したやろ。よしじゃこれでレベル3で、レベル10制圧完了。うめえ、制圧完了するとベースは使えません。で、半月ラガンの陣になりますね。半月ラガンまで行くと 25% やったかな。で特化とあります。まずは半月ラガンの分いきます。あーないか、まあ、とりあえず R2 に行きます。いいねいいね。さあ青ピースも取りました。ここだからリプレイでもいいんですよ。リプレイでも溜まるんで、いいねいいね、めっちゃ溜まるぞこれ。感想あるかもな。見えてきた、うん、1期から2期への移り変わりの瞬間っすね。おー OK、 ジャックチャンス目、なんならボーナス、あるあるある。あこれはあかんわ。死ね言われて当たりました、ありがとうございます。オッケーオッケー、おいおい。いやー10個いったよ、オーピース。これはギアスベルス、はい、とりあえずあともうちょっとで1000枚出ますね。14個ピース取りました。おー熱い、リールロックした時点でボーナス得点の 70% あります。ギアス強制かな、うん、多分当たってると思います。赤チャンスでプッシュで、はい激アツ OK、デック継続して 25%、 あえボーナスよ。1500枚超えました、あと900枚や、行こうボーナスだ。左ジャックチャンス1ゲームである、待ったなし、ダメか。あ、これあれや、ギアスリープやで、シーズントライ高確率入るんですけど、待ったとこれ、フジバスこれいっちゃ上の作戦です。まずこれ成功させよう、かつ、あ、揃った、下振り消えてます。やりたい放題なんやけど、あったわこれ、これストックね、かつ、フジバック派も成功させる、全盛りで、よし、OK、レベル6、何やこれ、めちゃくちゃ、
これはいったわ。なんかもう一個結果が欲しいな思ったんですよ。これでした。あるよあるよあるよある。もう一個そろそろ間違いないんちゃうの。あー押しちゃった。今の時にギアスロックが欲しいんですよね。それが最高の状態なんですよ。あーいいね。あーいい。何これ何これ、ボーナスやろ。あ、強手から当たりました。ビッグ、オーケー、素晴らしいね。さあこれは行こうぜ。あと1000枚もないね。あと800枚もないね。いけるやつよこれは。なんならさ、うわ、え、じゃあまあまあとりあえず確定で、作戦に2度上がるんで、なんやこれ。とりあえずもうレベル上がったのと、あとこれ多分ジンも上がると思う、今のギアスウェルで。つまりよ、つまりですよ、これプッシュ8キロジンやろ。いや制圧完了したからもう1個上がる。北斗七星、これ今めちゃくちゃ大事なところにいます。あと6ゲームなんですけど、ここでもう1個ジン上げれば北斗七星人になるんですよ。で制圧完了するんで、もう1個上の宇宙人まで行きます。宇宙人まで行ったら新記録確定。ここでだからレイアーク入れてジン1個上げたいけど、ゲーム数が足りん。ギアスリッペルでいいね今日は。いや、いった、いったやろこれ。うわ、いったわ、新記録や。しかも今あのボーナス確定って聞こえましたね。うわ、やべえ、新記録や。これもう感想確定やろ。宇宙人初めて見ました。これで新記録、愛の輝き放っちゃったわ。感想ではないか、新記録がやらせてくれるよな。超かっこいいんやけど。はい、とりあえず継続で、宇宙人からのあの音ですよ。ああ、まだや、次や、聞かせてちょうだい。気持ちいい、超気持ちいい。2個は超えたいっすね。これやばいぞ、この展開全部やぞ。ギアス3の全て、ギアス3の全てをこの AT に詰め込みました。ご堪能ください。ベルでも 6% あるんで、その 6% どんだけ取れるかっていうのも変わってくると思う。 OK、 弱薬 20% しかない。 5V1、 いやー無理か。1個は取れよ。取れない、まずい。よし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 、ギアスベル行きまくってくれ。とりあえず半分ぐらいは今のでストックある。うわー取れてないわ、やらかしてる。ラストあーゼロです。マジか。うわこれやらかしたわ、まさかのゼロ。いや決めれたぞ今のは。何をしてんや、1個取るだけでもなぁ、いけたと思うねんけどな。これで完走せんかったら笑われへん。だからもう6号機ってこの辺のラインがいっちゃんギリつくかもしらんな。完走できるかできんかっていう瀬戸際、そこがいっちゃんドキドキしてるかもしらん。4分、すえこれは多分ミスらんかったら、よしよしよし、2ね。さあベル出て、もう一回ちょうだい。ああ行ったわ。さあこれで核力の陣、ペース2個も落ちかな。いやこれアッと行くかどうかだけでもだいぶ世界変わる。 12%、 あ行ったわ。完走ゼロリクイーム行きました、やりました、完走です。あがん、まだこれ
最終話や。また見せてくれんのか。このシーンだけはダメなんすよ。何回も見れるけど、涙腺崩壊案件。まあまあ多くは語りません。神アニメです。あー悲しい。けど出て嬉しい。けど切ない。むちゃくちゃな感情にしてくれる。まもなく有力感が終了します。これ取り切られへんな。2400名は出ないっすね。2000枚突破で、この後カラーズが流れるのか。あーそう、いやそうなんですよ。これもうやばいよな。たまんねー。入りえぐい。あ悲しみの向こう。あーマジかどう入りえぐいけど終わりえぐい。マジか、やらかした2000倍超で終わりましたね。すいません、飛ばしちゃいました。リザート画面加藤さん、やりました。俺の勝ち。まあまだ時間あるし、設定判別も全然やってへんから、まあ粘ります。で、なんたらあわよくばギアスラもあるんで、まあ全部見せたと言ってもやっぱギアスラ引いてコンプリートしたい。 RT に移行してからの3200分の1のチューナーチェリーね、行きましょうよ。あ、ありがとうございます。弱チェレグ、マジ2発目なんやけど。ここ成功したら取ってる。いけ、いける。あ、取ってるわ。マジまたなった。翻訳引いて、はい、大丈夫です。もらいました。ということで、隙を見せずに勃発 AT です。 OK、行こう。さあ、1ゲームからレアヤー君強者集め。ボーナスある？レベル1上がってますね、すでに。だから今のあれか、ミッションが勝手に行われたって感じか。もう出る時の入りしてるやん、これ。レベル2かな？あ、3も上がってくれた。さあ、これでレベル5っすね。さあ、2周目。東京はとことん出すぞ。さあ、今日ってね、プラス2。で、作戦ね。パージ！ビル爆破か。いや、これ、3もらいたいな。よし！うめえ。3まで見える。3で、いや2か。全然違うねんけど、これ、まあ、めったなことない限り、負けへんけどな。 90% ははーい。よしよしよし。まあでも陣もらえるかもらわないかで全然違うからな。 12% の抽選あるかないかっていう。まあまあとりあえず継続端末回避。はい、継続で半月ラガンですんで4分の1なれ。あー取れんか。特化ゾーンできないですね。さあ、ここ継続させれれば R2 一つの分岐のラインは超えます。よし、俺は絶対上げとこなあかん。ミスられへん。かー、押した。いや2回か、無理かな、これ。無理か、あかんか。いてー、レベル1でいっちゃやよ。終わっちまうよ、それは。なんか引いた。弱チャンス目。ボーナス欲しい。あー、ボーナスやな、これ。オッケー、よう取った。バゲ、よし、かわいい。あ、チャンス言った。これチャンスって言ってるんで、ギアスベルと追加の規定回数が3回です。3回いけばストックね。行きましょう。 OK、 まずは33番取った。頑張れ、マジで。ストック取ったらその時点で R2 ですからね。あが無理、3回すらいけん。いや無理ゲーやなー。3回近いようで遠すぎる。まあでもピース1個取れたんで。とあと作戦はないんか。うわー、微妙、嫌やなーこれ。よかった、とりあえず 40% かな40% でブラックリベリオン R2 だ。マジで頼む。赤、いやー無理かー。頑張れー。いいよいいよ、勝てるよ。カレン決めろ。
おーさあよう取った 40%。 さあこれでスペシャルエピソード挟んでマジンガメタモの日ブラックリメイのアルツ。さあまずここの20ゲームリプレイなりネーク引いてピース獲得しましょう。何もいけん。まあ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 2個ということでいきましょう。ブラックリメイのアルツ5セット目かっこいい。これはちょっと特化ゾーン何かカラマさんと終わりくるな。さすがにいいよ格欲のシーン。さあまずはミッションで1 4分1 3回 OK これで 60%。 さあピース2個 80% まで持っていこう。さあこれで7もう一丁ナビデアンよかった 80%。あ、ここで弱チャンスめ。あ、大丈夫っすね。あーにゃこれは負けへん。一応かっこよくか。12番よう取った。12番。マジでアキトめちゃくちゃ継続させるとこ見せたいっす。見といてみんなこれ10連させる。ちゃんとかっこいいのかな。まあ一発目は大丈夫やと。はいってことで一発目で青ピース 43% 乗れまおう。取ってないかもな。 AI 空気つかない。なんか行こう。いやー強いやつか。 AI 空気つかない。うまいオッケー、強制、確定です。5段まである。5段まであるよ。ないか。赤。青か。43%。え ?5 段や。あ、これ。これすげえレア。まあ、すげえレアがバレは言わんけど、アキト中にヒーザーちゃんとボーナス確定画面アキトなんですよ。でこれしかも、赤なら狙って否定されたんで、こっちっすね。強制でハイバービック。これまた始まったわ。ええのかこれ。もう一回言っちゃって遠慮なくもらうぞ。アキトでも十分乾燥のトリガーになるっていうことをお見せします。さあこれで R2 からのアキトやな。3セット目。さあ43%取ってるか。うまいな。うまいなそれ継続は確定ね。ここも継続と。4セット目取ってくれ。43%取るしかない。おーおー取った。特殊エピソード継続確定っすね。こうなる感じがやらしかったな。はい青。さあなかなか頑張ってる。5セット目取れるよ今の俺やったら。大丈夫これならいける。避けろ。さあ食らっちまうけどいけいける。いやーダメかこれでもやられるか。まあ十分っすね。上出来でしょうこれは。5回継続でピース4個。 OK1 ゲーム遅い6。おおじゃあギア滑る中にギアスロックです。これマックス待ったなしよ。はいはいはい。まあそらいけるわな。だ払い出し50枚ぐらいしたら終わっちゃうんで粘ったらいいですよ。あんまベル引かんかったら強い。うわっロックきたこれ。ああボダイ、おお障害ゲームで告知してきた。なかなかせっかちだし、いつ悪くない赤なら。いやー最高やなこれ。怖いマジで自分で自分が怖くなってきた。これこうなってきたら多分今回有利感たっぷり残ってると思うんで終わってすぐ取ったから多分2500枚もう目指せると思う。はいゲット123枚トータル1042枚。これでいきました。格欲付きで継続確定。勃発アキトやらせてくれんのか。はい1枚ないか。
あ、OPS7 個でレベル5個っすね。ここで重要になってくるんがベルの引き。いけてないのか。ベルよりエラーの引いてた。え、ギアセレブなんやけど。こんなところでシートを揃えちゃおう。さらにジンももらった。かっこよくのジン、いいよ。さあこれで8、カットに出ろ。カットに出てもレベルも上がるし揃うチャンスもある。ここいや出やん。あと3個カットに出ない。あと2個、あーまあ行きましたね。 OK、 とりあえず制圧完了で半減すらかんでし。わっさい、リルロック、あー揃ったこれは揃った、はいこのストックは持ちこちですね。もちろん特化ゾーン取ったらいよいよやばいっすよ。いきます。あー誰か楽しい。まだ続いてんもんな、これ。ギアスロック生きてー。ここでバードライン。マジでここに中段バー止まった瞬間もんですよ。ギアギアスあるよ。ほら2個目、もう一回揃え。ぶっ壊れてきた。ギアスロックなんていらん。落とすな、落とすなよ。もう完走まで持っていくぞ、これもう一発だっかー。今で3個っすからね。あー落ちた。これがベルコボシ A っすね。 C2 ドライ降格やべえ。威力半端やない。人類に希望を与える実践や今日は。うますぎた。強チャンス目や。ボナまである。レインボー、ボーナスか。リー、初めて見たのあれ。バゲっすね。はい。いや、一発目の感想でみんなちょっと満足したっしょ。そこで終わりじゃないんですよ。今日は。なんぼ感でも味出る。おお、どうした？強チャンス目のもんか。あ、違うわ。ここで。ちょっと待ってくれ。なんか、レベルがとんでもないことになってんねんけど。急にどうした？これ23ゲームも残ってんねんけど、まだやばい。宇宙人までいける。あと2段階20ゲームで上げれれば宇宙人。マジ頑張れ、マジで頑張れ。レア役弱役でいい。あるよ、マジあるよ。オッケー、これで発揮の陣で北斗システムが確定。もう一発、圧巻、神の領域入ってもうた。新キロス今日3回目やぞ。いやちょっとマジで3度目の正直、めちゃくちゃストックしたい新キロで。今のとこ 2-0 なんで新キロ爆散します。いきます。これ圧巻、マジでマジでストックさせよう。もうほんまやばいことになってきてるから。もうベルの 6% 取りまくろう。取れ 6%取れへんな、ベル取れへんな。あれよ、666取ってくれよ。一個押してくれよ。決めれんねんて。ゼロレクイエム決めれるってお前。はいはいはい、カモメが出ねえ。カモメ、あー出ねえ、マジか。やべえ、1ラスト。ゼロスゼロスゼロス、こんなもんなんこれ。超絶下手くその気してならへんねやけど。だからとりあえず10セット目、出玉はもう1400枚出てます。あと1000枚出せる。これマジで2レクイエムしよう。ここまで来たらいけるって。はい、まあここはまあストックはあるんで、まあ、目には見えてないけど持ち越したと思う。いやー、ゾクゾクしてきたこの辺よ、ほんま。いいね、あ、いいね
いい食いつきだ。あーバカ、1ゲーム落としてあかんよ。ゲフよ、これ成功させたい。70% 俺持っていく。70、ダーガンは、うわーちょっと鬼門が来た。デッドラインやなこれ。ここを超えたら走り切れる気がする。 40% 汗、マジで汗。弱者かー、いや待ってくれ、これはくっさー、弱者ビッグ、この際どいところで持ってきた。神タイミングすぎるやろ。これ届いてへんかな、どうやろう。条件クリアしてへん、まだ。この後ゼロレクイエも行かへんかな。おお赤やなんか知らんけど赤持ってきた。ベルで背中押してくれとるわ。オッケー、これは獲得っす。オッケー、お上手、おーしよしよしよし。今回のビッグよう取れたな、ごちそうさまです。1929枚、ピース4個取れた。ないかな、あ、いったやばい、やっちゃった。ツーレクイエム、嘘やろ。これでも2400取れへんかな、これでも。だいぶ早まってたんですけどね。まあ、やっぱボーナス中に結構ゲーム数かかっちゃうから1400飛んだのはマジで難しいと思うわ。ほんまにやばいこれは6号機の実戦だからいっちゃやばい引きしてるかもしれん。これ以上ないて。3回中2回完走した。完走率 66% やばすぎるこれ今日すげえよ。完走2回で2ポイントでしょ、で勝利ポイント1の玉井3000で3ポイントやから6ポイント持ち越しないもんなやべえマジでこれ、これはちょっとマジですげえわ、うん、リザートだけ気ぃつけるわ。さすがの俺も学ぶよ。リザルト見た、マジで危ねえ。終わりましたね。2279枚、やっぱ2400は無理でしたさあこれが完走中完走です。もう獲得枚数も4260枚取ってます。やべえ出すぎやろ。まあちょっともう明日も実戦で、まあ今日はもうこれで十分かなと思うんで終わりましょう。まあなんならもう完走2回してるんで、まあこれ以上ないと思います。目標にしとったガウェイ新機能もやれたんで、大満足。終わろう、また明日も頑張ります。ありがとうございました。下克上で終了、お疲れ様でした。感想マンです、ありがとうございます。いやこれはちょっと皆さんに夢を与えたんじゃないですか。感想からの感想ですよ。感想1回してその後にすぐ当てて、それが多分ギア3の良さなんですよね。まあ、なんか最近のね、まあ、なんやかんやその終わってから50%でまた戻しとかも、まあ、増えてきてはいるんですけど、この台結構それの先駆けだったんで、まあそれをしっかり見せたっていうのがでかいかなと思います。まあ、2000枚からの2200枚かなで、回収が4305枚、投資9000、大勝利。俺の6号機史上多分いっちゃん出たんちゃうかな。一回、HOTT ゴールドから青鬼で両方完走したっていう回もあったんですけど、それよりも多分出たまあれはちょっと特殊なんでねまあこれ見たらちょっと皆さん打ちたくなるんじゃないですか。まあちょっとあんまりね置いてないんですよギア3って。それがちょっと悲しいんやけど、まあこれを機にちょっと導入台数増えてくれたら嬉しいなっていう。まあ、僕はちょっとね、こすっていきたい。なんでかって言ったら、ギアスラあるから。いやまあ結局全部見せたとは言っても、やっぱり RT2 に移行して、そこで中段チェリー、3200分の1を引くっていうのが、大きな目標がある。それはちょっと動画に残したいです。いずれ。それを目指して、まあ、今後も多分打ち続けると思います。って感じですかね。まあなんか今日はちょっと、なんやろ、あんまりふざけてないと思う。ふざけずに、まあ、ただ、単にギア3の良さを伝えてっていう感じだったから、まあなんか、うん、おもろかったかななんかそれもちゃんと伝えてるかも怪しいんやけど、まあ、なんか楽しめてくれたらいいかなと思います。よかったらグッドボタン押してくださいって感じかな。以上です。まあ明日も実践で、明日最後かな、なんで、まあ、ちゃんと締めくくれるように
8を目指して頑張ります。ありがとうございました。パチンコスロット打つ上で大事なのって何やと思う？あの頃の俺は可愛かった。バラジ遅い遅いいける。もう絶対熱い。何回転か分からへんけど電撃ボタンね、いきます。最後まで動画を見てくれてありがとうございます。そんなあなたはあっかとんでもなくいいことが起こるかもしれません。